いい？一緒に行くわよ。いいよ、いいわよ。一斉のせいで行くからね。一斉のせいで、なんだっけ、やっぱ、言えてないじゃないの。もう一回行くよ、もう一回。行くよ。一斉のせいで、やっぱ焚き火、ちょっと待って。上手じゃなかったの？合わせてタイミング。もう一回行くわよ。ごめん。最後、もう一回行くね。一斉のせいで、やっぱ焚き火っしょ。はあ、やっとあった。やっとあったわね。やっとあったわね。もうこれってままさかのディスティニー